スタートしました。ほぼ揃いました。中からドローアカード、8番ドローアカード出てきました。外から12番ファンティーナ、さらには10番ハナレイムーン、5番デアレガール、内から1番ディーパワンサー。1コーナーのカーブへとかかります。ファンティーナは2番手の外、この位置で落ち着きが保てるかどうか。第2コーナーカーブです。先頭は8番ドローアカード、リードは1馬身半、12番のファンティーナ2番手です。2馬身差の3番手、外から10番のハナレイムーン、インコースに1番のディーパワンサー、間に5番デアレガール、向正面2馬身後ろ9番サクレエクスプレス、内に7番東方アイレス、2馬身後ろ3番森戸白百合、並んでいきます。4番サンティール、2馬身後ろ6番シーズララバイ、後ろから4頭目、あとは13番のエバープリンセス、3馬身開いて後ろは2頭、11番ヴィーナスアローと2番のブライトムーンです。各馬が最初の 1000m、 残り800の標識を通過していきます。1分1秒0で先頭8番ドローアカードが通過、リードは3馬身、2番手12番のファンディーナ、2馬身差の3番手、じわっとポジションを上げるか10番のハナレイムーン、インコースに1番のディーパワンサ、4番手になりました。サクレエクスプレス上がってきています。内に東方アイです。間からはデアレガーラ、その後ろにスーッとシーズララバイ、ストに進路を取ってポジションを上げにかかります。400を切って第4コーナーカー